はい、はい、皆さんこんにちは。こんにちは。今日は10月の3日かな、金曜日1時30分ちょっと前ですが、このブリッジの始まるスタジオトライアル始まりました。始まりました。今日はですね、はい、僕が2時にこの場所を出なきゃいけないということで、はい、少し早めに始めておりますが、はい、おなじみの、はい、東京プチ散歩、はい、お、覚えましたね。覚えました、はい、今日はどこでしょう。今日は、代々木公園で行われています北海道フェアに来てまいりま、あ、来ました。お、代々木公園、はい、行きましょうかね。行きましょう。何を食べようかね。何食べようかね。ザ・ロード・オブ・北海フーズ、はい、ザ・北海食堂、今日から3日間の開催です。すごい暑いですね。すごい暑いですね。どこに行ったんですか、秋空は。夏ですよ。一応ね、空は秋空ですよ。夏、どうしましょう。またぐるっと回りますか、これすごい大きそうなんだけど、はい、ぐるっと行きますか。はい、で、グリオさん、今日時間に制限があるので食べたいところポンと行きましょうよ。あ、そっから行きますか。大丈夫ですか、グリオさんに任せますよ。わかりました。うわ、ぶどうとか美味しそう、すげえ。福島町、千代の富士の写真が貼ってますね。千代の富士のふるさとでしょうか。いっぱいありますね。はい、100% いちごです。すげえ。さあ、丸ごといちごです。何これ、ラバテン。ニワトリが鳴きましたね。北海道といえば何ですか。北海道、海の幸のイメージがありますけどね。手鹿が味噌ラーメン。うわ、多すぎるな、いろいろ。どうしよう。うわ、生ウニ丼。うん、お、丼物じゃないですか。あります。札幌久兵衛さん、ここですね。もう一度言いますよ、美味しい海鮮丼。並んでますね。いい匂いがしますね。焼けてるよ。めっちゃ美味しそう、うん、これすごいね。今がチャンスだ。お、いい感じで焼けてますよ。ホタテもでかい。どれがいいですか。これ1500円。これ1000円ぐらいじゃないですか。これ1500円。これ1000円いいですか。1000円でやった。ありがとうございます。1000円いただきました。やった、やった、ありがとうございます。ありがとうございます。おまけ。やりました、カーニゲットです。丼物に人気が集まってますね。本当ですか。じゃあ、わかりました。ありがとうございます。ありがとうございます。丼は決めたので、あとは何でしょうね。エゾシカ肉ステーキ。すごいな、カレーパン。これどうしよう。じゃーん、じゃーん。おー、では、はい、いただきましょう。うん、カニの、うん、浜焼き、プリップリです。おー、おいしい。うお、おお、すごい。急に配信がやってきました。あら、来ちゃった。熱っ。うっ、うん、いい、食べていいよこれ。では、あ、うん、美味しい。おー、うん、美味しそうですね、うん、美味しい。海の味がする。海の、お、さすが北海道店。よし、次行こう。次完食しました。ごちそうさまでした。
続きまして、やっぱり丼物になってしまいました。こちらにお邪魔しようかなと思っております。本日は北海道展に来ています。代々木公園で開催中です。この秋空の下、無事に開催です。しかも盛況ですね。今日から始まるので、明日と明後日は大にぎわいになるのではなかろうかと思います。野菜もいっぱいです。あそこに積んであるのは何でしょうかね。おお、玉ねぎですよ。玉ねぎ、玉ねぎの山ですね。大地の恵みが届いておりますよ。他のものに来てるお客さんも多いですね。果物販売に来てます。メロンもありますよ。メロンもあれ、いつの間にかグリオさんが海鮮丼を、海鮮丼に親子丼かな、これ、はい、ゲットしました。お、いつの間に。じゃあいただきましょうか。これいつか食べて。全然いいっすよ。角にありました、はい、キューベイさんでございます。お、キューベイさんからだいぶ並んでました。お、めっちゃ美味しい。お、これ普通の鮭じゃないんじゃない。とろっとろですよ。お、ちょっと私も一口いただこうかな。うわ、とろとろ、とろっとろでしょ、うん。美味しいでしょ。うん、何食べようかな。次、何でもありますよ、ここ北海道のも、うん、美味しいっすか。美味しいです。やばいね、もう時間がないよ。お、今日は結構忙しいですよ。どちら行きましょう。どうしようか、魚もいっぱい食べちゃったもんね。そう、魚介類ね、うん、焼きウニ、あ、ザンギ、北海道の唐揚げですね。コロッケの焼きウニ、お、焼きウニ、すごい、あ、ビール美味しそう。すごいですね。すごいビール美味しそうなんだけど。やばい、美味しいものに気を取られてグリオさんとはぐれてしまいました。なんだと思う。え、ジャガバターとかって美味しそう。トウモロコシとかあるよ。ジャガバターにする。ジャガバターかラーメンにするじゃん。 お、ラーメンありますよ、グリオさん、うん、ラーメンがいいな。イカ飯、カニ汁、うん、あ、もうね、1時間とかじゃないかもしれない。お、牛下がり、下がり、うわ、うまそう。牛下がり串だって。秋じゃけの白子バター焼き、これ飲んでいいですか。しじみスープ、お、うわ、すげえ効きそう。飲んだ後に美味しい。食べていいですか。鮭のハラス、あ、美味しい。白子の白子、鮭の白子ですか、はい、あ、美味しい。あっさりする。美味しいですね。すごい美味しい。これすごい美味しいですよ、鮭の白子。ねえねえ、はい、スイーツにしない。スイーツ、お、いいですね。そう、ここスイーツストリート、なんだろう、飲むヨーグルト、もっちり濃厚。北海道スイーツがいっぱい並んでおります。マンゴーカタラーナ、トカチスイーツベリーファーム、ここじゃない。スムージーですね、これは。こんな天気にはいいですね。一番人気があるのどれですか。ハスカップって何ですか。あ、じゃあハスカップください。はい、今作っていただいてますよ。暑いね。こんな天気にはちょうどいいですね。
しました。ありがとうございます。トカチスイーツベリーファームさんのハスカップでございます。はい、うお、野生の味がする。ブルーベリー、ブルーベリー、ベリー、うん、ベリーファーム。おお、なんかね、ドレッとかもいっぱいある。いいですよ。美味しいこれ。おお、おすすめ。いただきます。野生の味、野生の味するでしょ。わかるよね、この感じ。でも、ほろ甘い。そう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 、うまい。美味しいでしょ。美味しい。何が違うんだろう。自社農園生まれだからかな。これすごい美味しいです。ごちそうさまでした。駆け足でお届けしましたが、そろそろ終わりになります。いや、広かったな。北海道で食べれるもん、ここには何でもあるな。はい、というわけでいかがだったでしょうか。今日ですね、急遽行かなきゃいけないところができましてですね、もうちょっとゆっくり堪能するつもりだったんですけど、先週まではね、こんなになっちゃいましたね。盛りだくさんで、いっぱい食べれないから、かなりこうセレクトしてこないとダメですね。あ、最初にね。最初に。そうかもしんない、いっぱいあるもんね。そうそう、今日は駆け足でございました。はい、ご覧になった皆さんありがとうございました。今週日曜日までここやってるらしいので、ぜひ、秋空の下、だいぶ暑いですけども今日、ぜひいらしてください。北海道は1時間で回れるほどちっちゃくはなく、でっかい道でしたね。でっかい道。というわけで皆さん、良い週末を。バイバイ。また来週。まあ、これ回りきれないね。うん、広い広い。いっぱいに来た方がいいだろうな。